今回はちょっとジョイコンのこのスティックのところはよく壊れるんで、そこの分解して取り替える動画を撮っていきたいと思います。まずこの後ろの4箇所ネジあるんですけど、ここをまず三角のこの特殊ドライバーあるんですけど、これで開けていきます。でこう4本取って、まずこう4本取って、ここのこのつなぎ目あたりにちょっと、爪とか細いものあれば入れて、こういう感じで開けます。こういう感じで開けてもらって、でこう開きます。で、こっちもバラしてやった方がやりやすいんですけどスティックだけ簡単に変えたいんで、とりあえずここの部分を外します。これ両面テープでついてるんで簡単に外れます。でこれは L 側なんですけども、こう4本あるんですけど、この2本とここに1本あるんですけど、これを外します。でこの間のカバーが取れます。でこれ取ってネジちょっとこうひっくり返してこれちょっと避けておきます。でこういう感じで外れるんで、これもちょっともう本当外した方がいいんですけど、もうつけたままやります。でここの部分スティックなんでこれを交換したいんですけど、外すところはこうネジ外すんですけど、このフラットのケーブルジャムなんで、ここを取りますこのグレーの部分とここの黒い部分、これをちょっと上げます。細いもの、マイナスドライバーの小さいものとかでやってもらえれば簡単にやります。でこれを線を外します。こうやってでこれ外して、ここめくったらこのネジ外せるんで、ネジ外していきます。こことこう2箇所です。これもネジちょっと取っておきます。でこれを下から、この裏側のここから押し上げて、これ外します。でこうちょっとゆっくり引っ張ってあげれば取れるんで、これでスティック外れるんで、これを新しいものに交換しますでこれは同じようにまたこう入れてグッと押してやれば入るんで、ここ先通してグッと入れて、こういう感じで入れて、またここのちょっとフラットケーブルを中に入れるんですけど、ここもちょっと細かいんで細いもので、できればドライバーよりは爪楊枝とかの方がいいんですけど、慣れてきたらドライバーでもできるんですけど、入れてここを押さえて止める、指でもできますし。でまずネジを戻します。であとはまたここを
もうちょっとまた上げて、ちょっと入れにくいんですけど、この端っこの角のところを押してやれば入るんで、押してやってこう止めます。でこれで交換終わったんで、もう一度こうやって元のように戻してあります。でバッテリーも戻して、であとここのネジもう一度もう一回ありますけど、ここちょっとつけにくいんで、こうやってで、あとは蓋をして元通りこうも開ける時と逆で、こう開ける時こうやったんで、こっちからこの枠のところにうまくはめ込む感じで、ここを押さえてればきっちりはまるんで、あとは元の4つのネジをつけて終わります。こういう感じで元のように戻ったんで、あとは動作確認してもらえれば大丈夫かと思います。以上に終わります。ありがとうございます。